私はさよこ、33歳の兼業主婦。一つ年上の夫まさしとはもうじき結婚1周年。結婚当初、私たちはそれなりにうまくいっていた。だけど、思うように子供を授からない私に夫の態度は豹変した。これだけやってんのに、なんでお前は妊娠しないんだよ。ごめんなさい。俺は早く息子が欲しいんだ。俺の両親だって孫を待ち望んでるんだぞ。ごめんなさい。義実家では孫はまだできんのか。うちの母さんは結婚してすぐにマサシを払うんだぞ。私はさゆこさんと違って20代だったからね。やっぱり嫁は若いに限るよな。今からでも転じしたらどうだ。確かに妊娠できていないけど、妊活1年弱で私を不妊と決めつけるなんてあんまりよ。だけど私は妊娠できないまま34歳の誕生日を迎えてしまった。どうしよう。2年間妊活してダメなら、これはもう不妊という状況を認めるより他にない。おい、帰ったぞ。お帰りなさい。あ、飯は？もうじきできるから少し待って。なんでまだできてないんだよ。俺より楽な仕事をしてるくせに、飯くらいすぐ出せるようにして待ってろよ。ごめんなさい、今日は少し残業があって。言い訳するな。お前の手際が悪いんだろ。はい、私の不妊は夫婦のパワーバランスを完全に狂わせていた。まるで王様のように振る舞う夫と召使いのような私。それは不健全な関係だったが、不妊の引け目から私は何も言えなくなっていた。それでも私なりに考えて、マサシに夫婦揃っての不妊外来受診を持ちかけもした。ねえマサシ、私はもう34だし、一度二人で病院に行って。はあ？行くだろ、一人で行けよ。でも不妊治療は夫婦で。俺は見ての通り至って健康なんだよ。妊娠しないのはお前の問題だろ。でも男性不妊っていうこともあって。いい加減にしろよ。俺をお前みたいな出来損ないと一緒にするな。何が男性不妊だ、バカバカしい。ごめんなさい。そうして迎えた結婚3年目。ああ、間に合いません。だったら明日も休日出勤しろ。使えねえやつだな。ねえマサシ、会社の方に少し当たりがきつすぎない？あ、うるせえな。子供も産めねえ嫁が偉そうに意見してんじゃねえよ。時間の経過とともに、マサシの態度はひどくなっていき、今では完全に暴君と化していた。生意気な口聞く暇があるなら、早く俺の昼飯を作れよ。はい。はぁ、誰か信用できる人に相談できたら。こんな時、普通は実家の両親に窮状を訴え、何かと力になってもらうのだろう。だけど私には親がいない。優しく曖昧な記憶だけを残し、実母は5歳の時に他界した。優しかった父も6年前に倒れてそれっきり。父の5歳は存命だが、彼女はいわゆるママ母だ。いびられこそしていないものの、私に対する彼女は冷淡で、常によそよそしく距離を置いていた。寂しいな。夫と暮らしていても一人、身内がいても一人、誰かといても一人なのは、一人でいるよりずっと寂しい。そんなある日、あ、ごめんなさい、まだ掃除が終わってなくて。夫が突然お腹の大きな女性を連れてきた。そちらの方は？こいつはカナ、俺の新しい嫁。え？はじめまして、マサシさんの子を妊娠中のカナでーす。そんな嘘でしょ？残念、事実でーす。マサシさんは赤ちゃんを産めないおばさんより若くて赤ちゃん産める私がいいって。俺はカナと、もうすぐ生まれてくる子供とここで暮らす。お前は邪魔になったんだ、だから出て行ってもらう。ひどい、あんまりよ。確かに私は子供を産めなかったけど、働いて家計に貢献してきたし、家事だっておろそかにしたことはないのに。あ、そんなもん当たり前だろ、嫁なんだから。そんな、恨みがましい目で見てんなよ。こうはらめないお前が全部悪いんだぜ。俺はお前のせいで3年も無駄にしたんだ。その慰謝料も払ってもらうからな。まあ、不倫したのはあなたなのに。役立たずのあなたが悪いんでしょ。私たちへの出産祝いだと思って500万くらい払ったろ。ひどい、どうしたよ。気がつけば私は家を飛び出し、街をさまよっていた。夫とあの女、カナが言っていることは支離滅裂だ。こんなにも一方的な理由で夫が妻に離婚を言い渡し、挙句の果てには慰謝料を要求するなんて法的に認められるわけがない。禁煙の部屋空いてますか？はい、ありますよ。私は近くのビジネスホテルに入った。はぁ、明日一日だけ会社を休んで必要な荷物をここに運ぼう。それから弁護士を雇って夫を訴えて、不定の慰謝料と財産分与を請求して離婚しよう。私に負ける要素はないんだから。でもいろいろと限界、何も考えられないし動きたくない。私は藁をもすがる思いでママ母に電話をした。お母さん、お久しぶりです。あら、あなたから電話なんて珍しいわね。何かあったの？
実は、いずれ離婚となればママ母とはいえ戸籍上の親族となる人に隠し通せるものじゃない。私は事情をすべて話した。状況は分かったわ。帰ってきなさい。でも、いいから今すぐ帰ってきなさい。お母さん。話を黙って聞き終えると母は一言、帰ってこいとだけ言った。小夜子の旦那、まさしさんだっけ？はい。とんでもない男ね。ありえないわ。絶対に許さない。生きているのが嫌になるレベルで後悔させてやる。お母さん？母が加勢してくれるのは正直とても心強い。だけど、母はこんなキャラじゃなかったはずだ。もっと冷淡で私に対して無関心で。さよこさん、私ね、ずっとあなたとの距離感がつかめなかったの。え？私が和夫さん、あなたのお父さんと再婚した時、あなたはもう13歳だったでしょ？私は血のつながらない思春期の娘をどう扱うのが正解かわからなかったの。お母さん。うんと仲良くすべきなのか、適度な距離を取るべきなのか。言い訳がましいのは嫌いだけど、決してあなたを嫌ったり疎んでいたわけじゃない。私もお母さんとの関わり方ずっとわからなかった。こんなこと学校じゃ教えてくれないものね。でも今度のことでよくわかったわ。和夫さんの忘れ形見であるあなたがコケにされるとものすごくムカつくって。愛してたんですね、父のこと。愛してるのよ、今も。さあ、くよくよするのはもうおしまい。クズに目にもの見せてやるわよ。はい、お母さん、地獄に蹴り落としてやります。母の目には今でも私を通して父が見えている。彼女にとって私はあくまで和夫さんの娘なのだろう。でもそれでいい、十分に心強い。ありがとう、お父さん。3ヶ月後、ケイタ、パパでちよ。まさしさんたらケイタに夢中なんだから。誰だよ、うっせな。はい、どちらさん。さよこ、それにお母さん。お久しぶりね、上がらせてもらうわよ。とある日曜日、私と母はカナと赤ん坊に囲まれ、有頂天なマサシが暮らす家にアポなしで勝ち込みをかけた。突然押しかけて何の用だよ。そうよ、赤ん坊のいる家に非常識ね。非常識？一体どの口で言ってるの？まあいいわ、どんな赤ん坊でも育てば未来の農政者。私の年金の肥やしを祝福してあげる。さよこ、手土産を差し上げなさい。はい、お母さん。マサシさん、私からの出産祝いですよ。なんだよ、離婚届に。ん？こっちはなんだ？はぁ、私と母が用意したのは署名捺印済みの離婚届とカナの身辺調査書だった。ちょ、なんだよこれ、マジかよ。ちょ、マサシ、それは、怒りで顔を赤くするマサシと恐怖で真っ青になるカナ、似合いの信号カップルだ。ふざけんなよ、お前何人の男がいたんだよ。カナちゃんの底、なかなか素敵でしょ。この分じゃその子の父親候補も2桁いるんじゃないかしら。おい、ケイタは誰のガキなんだ。おい、やめて、お願い、許して。シワ喧嘩は後にしてちょうだい。とにかくこんな形での離婚は完全に夫側の遺跡なの。慰謝料を払うのは私じゃなくてあなただからね。くそ。不倫と離婚の慰謝料に財産分与、弁護士を立ててきっちりむしり取ってあげるわ。なんだと。不倫女が偉そうに。マサシ、私は不倫の引け目からずっとあなたの言いなりになってきたわ。でもそれはもうおしまい。今までの態度をしっかり償ってもらうから。ちくしょう、なんで俺がこんな目に遭うんだよ。それが本当にわからないんだから、こいつは本物のバカだ。後日赤ん坊の DNA を鑑定したところ、マサシと赤ん坊の血縁関係は 99% ないことが判明した。そんな嘘だろ。さらに検査したところ、マサシの男性不妊が発覚した。ほら、あの人。そして失意のどん底に突き落とされたマサシに注がれる容赦なく冷たい近隣住民の視線、妻を追い出し臨月の若い女と再婚した男はご近所中の噂になっていた。だがそんなマサシにとどめを刺したのは意外な人物だった。たまたま近所に住んでいたマサシの部下がパワハラ課長への仕返しとばかりに社内でネタを広めたのだ。会社に居づらくなったマサシは最終的には自主退職。我が物顔で振る舞い、度を超えていた部下いびりをしていた男への分かりやすい因果応報だった。ちなみにカナはついカッとなったマサシから散々にしばき倒され救急搬送されたものの、叩けばほこりが出まくる身の上だからか階段から落ちたと堅くなに言い張ったらしい。一方、私は母の力も借りて完全なる夫遊跡で離婚した。慰謝料400万と150万の財産分与を受け取り、今は実家で暮らしている。ねえ、たまには外食しない？いいですね。
大人になって本音で話をした母は、親としてではなく友人としても付き合いやすい人だった。本当に無駄にした3年間だったけど、こんなに心強い味方がいてくれることに気づけただけでもよかったな。